ブレスレット奇妙な友情キャンターとミネルヴァ3組のブレスレットだってこれなんだ どういうことださっぱりわからん。とにかくお前に報告しようと思ってな。まったく腑に落ちないことばっかり起こるぜ。人来<代>、えどうだ日本へ来ないか日本へ一度サイバトロン基地を見ておくのも悪くないだろう、うんとかなんとか言って、俺をサイバトロンへ引きこもって魂胆なんだろういや、君の発見したブレスレットは、うん。 君にとっても我々にとっても重大な意味を持っているような気がするそのことについてよし分かった今の仕事が一段落してから考えてみよう。 のやつめ必ず見つけ出ししてて抹殺してやる必ず気がかりなのはあと4体のゴッドマスターの行方うん4体のゴッドマスターを一時も早く探し出して我がデストロンの陣営に加えねばならんアイドラバスタその方たち協力して探すのだはっはわ分かりましたギガ様エガ様,エガ様耳寄りな情報が入りました どんじょただいまアメリカのギルマー・ダウロスから人雷らしい人物が日本行きの船に乗ったという報告が人雷らしいでは情報にならんぞ <laughs> ヘッドマスター・ジュニアに調べさせてみるか たのかはい2年ぶりの日本か人類のやつを倒しちゃ大手柄だぜってオイラたちの力の見せどころ腕が鳴る 訳は後だ。分かった。レストランのヘッドマスタージュニアがつけているぞ。な何？ジンラさんには知らせるな。僕に考えがある。<laughs> ここから先は行かせないぞ。るせえ。やっちまえ。 oh on! Head on! Head on.

ぞ何どこへ来やがったんだデストロンドヘッドマスタージュニア何かの役に立つと思ってね はしゃぐと後で疲れるぞじゃあしっかり見合っててくれよはいああ。てこずらせるな大したことないっすよ陣内さんってもっと優しい人だと思ったのにひどいわ怪我してるのに手錠まで<ー>ほんといてくれよ <laughs> ミネルヴァかまうことないぞそうだよ私はほっとけないのよいい。 大丈夫よ間違いない君のブレスレットと同じものだやっぱりそうかなテストしてみよう

この野郎許さんやめて<お> !3 組のブレスレットがあるってことは俺のようなやつがあと3人いるってことなんだろうそうだこのゴッドマスターブレスで超ロボット生命体となるべく宿命を担った人間がこの地球のどこかにまだ3人いるということだ3人か 俺は自由を求めてアメリカへ行ったのにかえって自由を縛られる結果になってしまった <laughs> 全く笑い話にもならねえよ人イホークん俺が日本へ来たのはゴッドマスターとは何なのかそれが知りたかったんだ <laughs> 俺は絶えず誰かに操られているようで落ち着いて仕事もできねえ その上、デストロンには命まで狙われるしたまらねえよお<っ>おい、小僧ゴッドマスターについて知ってることを洗いざで話すんだ<っ>おい聞こえないのかよジーガイさん口出しするなでもこの子は 君たち3人は出ていなさい。 心配するな俺はな何もお前を痛みつけようっていうんじゃないんだ。 ギガガ様様とメガ様に聞いたのはゴッドマスターは超人ロボットでありつまり宇宙の神我らデストロンのメッセンジャーであるこのゴッドマスターが地球へ来たのは太古の昔であったゴッドマスターは地球に到着すると本体から7体の分身を創造し 7体は大陸へ本体は海中へ降下したそれから長い年月が流れ海溝でゴッドマスターの本体は現代によみがえりトランステクターに擬態して融合する人間を待ったその人間こそわしとメガなのだそして大陸へ降下した7体も同じようにマシンに擬態していたが。 そのうちの2体は我らの手にそれがハイドラーとバスターなんだそして1体は我らが胃に背き人大なるものと共鳴し今やサイバトロンの小中にこの1体は抹殺するしかないそして残る4体は必ずデストロンの陣営に加えてみせる天地人パワーを持つ4人のゴッドマスターが誕生した時地球は愚か大宇宙をも 我がデストロンの焼酎にすることができるのじゃ。おい <laughs> らが知ってるのはそれだけさ。あと四体のゴッドマスターか。その四体もデストロンのものさ。さあ早く手錠外せよ。おおチクション。チクサチクサ、お助けお助け。け俺のトレーラーが宇宙から来たとはな。うん。 超人ロボットであるゴッドマスターと共鳴できる人間がマスターフォースとなり鉄の心と体を持ち魂となるそしてトランステクターにゴッドオンつまり入婚することによって超人ロボット生命体ゴッドマスターとして天地人パワーを爆発させることができるのだそのゴッドマスターが4人いるとは。 あとの一体が気になる。探り合いじゃねえか、人質を利用して。利用。敵を知るためにさ。なるほど。<noise> さあ釈放だちくしょう。覚えてやがれそう、意気があるなよ。まあ、お前のお気持ちもわからないでもない。俺だってよ。 ひょんなことでとてつもない力を持ってしまったんだからな <laughs> でもどんな大きな力を持ったとしても人間の心だけは失っちゃいけねえ,えよく考えることだなえ？おいいたーせー <laughs> おかしいぜ絶対おかしいぜ何かあったに違いないおいどうするうるせえガタガタわくなくソたくおお,お前たち何をしているんだああ実はやツられた。え

何かあったんじゃ相手になってやるトランスポームゴン

の礼だおい待ってくれよーよしショックビームでカツを入れてやるデストロン来い来い、うん、<laughs> お前たちがだらしがないからキャンサーがひどい目にでもよかった無事で <laughs> うん ゴッドマスターの秘密がまた一つ明らかになりそして人類の心にはサイバトロン選手として自らの意志で地球の平和を守ろうとする気持ちが芽生えていた。